上からの下からのまさき様、どうもまさきです。今回ですけども、ナイトアジングに行きたいと思います。今回、ナイトアジングに行きたいと思います。皆さん新年明けましておめでとうございます。今年もですね、まさきチャンネルをよろしくお願いいたします。新年になったということでですね、初釣りに行きたいと思います。ちょっと短時間にはなるんですけども、ちょっとちゃちゃっと釣って帰りたいと思います。では、すぐやっていこう。はい、では新年一発目釣っていきたいと思います。オクトパス、鉄板の飴色ですね。風3メーターと持ってきたんやけど全然爆がない。マジ本当今年以上で1個目釣れたんで風強すぎたのかよ撮影してない時に限って釣れる今日は厳しいなほんと。今日は厳しいです。帰ります